リラクエの花澤です。本日はこちらデトックスマッサージダイエットっていう本を参考に、マッサージで主に使う基本の手技4つの、効果や違いなどについてご紹介いたします。まずはなでさする手技になりますね。手のひらや指で一定の圧でさすり上げたりとか、さする、撫でるという方法になりますね。軽く行う場合には軽殺、強く行う場合には強殺というふうになりますけれども、目的は筋肉の緊張をほぐしてリンパの流れを良くするということになります。一般的には始めと終わりの合図のような形で導入したりすることが多いですね。このように手のひら、あるいはこういう形でこの指の股の部分も、密着させることと圧力を一定にすること、同じぐらいの強さをキープしながらさする、撫でるということがコツになりますね。で、拳を使って強めに刺激することもあります。強殺になります。次は揉む、つまむという方法になります。一般的に柔熱法と言われますけれども、このように手のひらや指を使ってつまむ、あるいは揉むという方法ですね。これは体の深い部分を捉えることができるので、新陳代謝を促したり筋肉をほぐしたりする効果があります。またセルライトの分解にも、効果がありますので、そのようないわゆるデトックスマッサージですとか、体をすっきりさせるたいという目的で行う、マッサージに使われますね。エステなどでよくこう行う手技になります。次は浅い部分をつまんで弾く、あるいは拳で軽く叩くといった方法になります。こういうふうに表面の部分を軽くつまむ、弾くようにする。これは適度な圧力を加えながら行うことで毒素の排出を促す効果があります。こう軽く叩くことによって血行を促進します。4つ目の手技ですね。最後は圧迫法、押す手技になります。四肢や、指先、親指、手のひらなどで押す手技になります。これは滞った部分の流れを良くする、滞りを取り除いて、毒素の排出を促す、コリをほぐす効果があります。このようにいわゆるツボ押しも圧迫の一つです。いかがでしたか？いずれの手技も強く行えばいいというものではありません。気持ちいい、痛気持ちいいという程度で行うようにしてください。ありがとうございました。